ああねえ、焚き火いいでしょ。焚き火の後ろに木を積んでるんだよね。薪がやがて乾いて後半になってくるとこんな煙出ない。よし、近づいてみようか。はあ、さあ今日濡れた靴は遠火でねちょっと乾かして、ウールの靴下は気が沸かしかなね。ああ、まあ濡れてるけどね。はい、でブッシュクラフトの飯盒ね、これベースがあって焚き火の上にちょっとこう乗っけられる、見えるかなね。あちゃちゃ、そう、今ご飯炊いてますよ。煙がちょっと見えるかな。ハンモックの方に行ってるから焚き火の横に移動した。必要最小限な薪のくべ方、この両脇ログで、作っているこの炉はハンター式っていうのかな。周りの腐葉土は外してね、実はたまにちょっとこの両サイドのログには外側水かけてちょっと湿らせたりして。風が出てきたね。風が変わった。まだまだゆっくり。